でも時間がない時間がないって言ってたら本当に何も始まらないんで、時間をどうやって作り出すか。はい、田畑慎太郎です。今日は時間術について語ろうと思います。みんななんか新しいこととかやろうと思っても時間がない時間がないって言い訳する人いますよね。でも時間がない時間がないって言ってたら本当に何も始まらないんで、時間をどうやって作り出すかみたいなことについて今日はお話をしたいと思います。皆さん、自分の年収いくらか把握した上で大事なのは自分の時給を正確に把握してください。自分の時給っていくらかって言われてパッて言える人います？あなた言えなかったらダメです。非常に意識低い。なんでかっていうと、まあ例えば年収400万の人、だいたい平均的にじゃあ2000時間ぐらい今日本人で働いてるんだけど、年に2000時間働いて年収400万円の人っていうのは時給2000円なんですよね。で、時給2000円だとすると30分節約することに対して1000円の価値があるわけじゃないですか。僕なんか行けてないなと思ったら、25日の給料日に ATM の列に並んでるやつはそもそも行けてないと思ってるわけですが、例えば ATM の列に並んで10分並んだだけで時給2000円だったら300円の損なんですよ。例えばなんだけど、平日の昼3時までだったら ATM の出勤手数料がかからないからとかって言って夜中のコンビニに行ったら並ばずに引き下ろせるかもしれないのに、わざわざ15分とか ATM に並んで歩いて行って銀行の ATM でお金を出す。でもその15分で実は2000円の4分の1なんで500円コストがかかってるわけですね。見えないかもしれないけど、その500円かかってるのに200円ぐらいの出勤手数料を気にしてわざわざ ATM に並ぶとか、もうアホみたいな話だし、こういうのは本当に頭の中でね、もう計算できてない、まあバカだなって感じなんですけれども、まあそんなことやっといて時間がないとか忙しいとかちょっともう本当頭大丈夫っていうぐらいの感じなんですが、まあとにかく自分の時給時間コストを正確に意識して、時間をお金で買いましょう。時間をお金で買うための手段っていうのはいっぱいあります。まずは例えば食洗機、平均的に普通の人がまあ1日10分ぐらいは皿洗ってんのかな。10分でさっき言った時給2000円だと10分の価値って333円、まあ330円ぐらいに相当するわけですね。そうすると1日食洗機買ってきたおかげで1日300円分ぐらいの貯金をしてるというか、そこにチャリンチャリンとお金が入ってるみたいな状態になるわけですね。1日300円だから月で9000円です。食洗機って今大体、まあ食洗機もいると思うんだけども、大体 5万から10万ぐらいだと思うんで、まあ食洗機のランクによるんですけども、10万円分1ヶ月9000円なんで1年もしたら元取れるわけですよね。とにかく数ヶ月もすれば元が取れるような話っていっぱいあるわけです。副業したくても時間がないみたいなこと言う人いますけども、本当に副業したけや毎日タクシーで会社通ったっていいわけですよ。毎日タクシーで会社通ってる30分の中で、満員電車だったら無理だったけど、そのノート書いてもいいし、アフィリエイトやってもいいかもしれないし、ツイッターのフォロワー増やしてもいいかもしれないしとかって形で、時間をお金で買うための手段っていうのはいっぱいあります。タクシー、食洗機、ルンバみたいな自動掃除機、あとはもし毎日ワイシャツを会社に着ていかないといけないような人で、もし自分でクリーニングしている人がいたら、もう俺絶対やめた方がいいと思う。あれ、僕最初のサラリーマンの新卒の時お金なかったから一瞬やってたんだけど、もう2、3ヶ月も持ってないな。もうこれお金かかってみたら絶対こんなこと やめようと思って、もう全てのシャツはクリーニング出すようにしました。だってあれ150円とか200円ぐらいでしょ。あれ普通にやれば30分ぐらいかかりますよね。しかもシワシワになって質も悪いみたいなところで、まあ、本当にそういうのやる意味ないと思うんで、どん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 そうやってアウトソースして、本当に自分がやるべきことにのまず時間を作り出してください。じゃあ浮いた時間で何やるのかっていうと、まあこれはですね、まあ、もちろんいろんな無限の選択肢があって普遍的に絶対これやった方がいいっていうことを一つ選んで言うっていうのは難しいんですけども、まあ一応このずっと前から言われているような話としては、英語ができない人はまず絶対英語をやった方がいいと。これから日本のマーケットだけだったら人口も減っていくし、世界には70億人以上いるのに日本人なんてせいぜい1億人ぐらいで、これから1億人も割れていくかもしれない中で、日本の中だけにとどまってて自分が商品としての自分の買い手を増やせるわけないじゃないですか。そうするとまず英語ができないと全人類のうちの 97% ぐらいを無視していることになるんで、まあ、それはもうダメだということで、まず英語をやってくださいと。絶対どんな職業をやろうが、どんな仕事をやろうが、英語があった方がレバレッジがかかるというか、付加価値がつくことは間違いないと、掛け算だと。まずだから1個英語で、2個目は、会計の知識、簿記とか会計とかファイナンスの知識、これも絶対身につけるべきですね。で、別に会計士や税理士になる必要は全くないんだけども、そういったようなことがあると、あらゆるビジネスやったところで、今みたいなさっき言ったように食洗機を買うってことはどういうことの投資なんだろうっていう判断をビッグカメラ、ヨドバシカメラの店頭に行った時に頭の中でその計算式が回るかどうかってことが全ての
決めになります。そうじゃないと消費と投資の区別がつけられない。で、正しい会計知識やファイナンスがあれば消費や投資の知識がついて、要はよりたくさんのお金が入ってくるために使う金は OK なわけですよ。お金を使うことがダメなんじゃなくて、無駄な消費は減らすべきだけど有望な投資はむしろどんどんすべきだと。ただ何が消費で何が投資なのかは分かんない。だから会計やファイナンスの知識を身につけて、自分なりにこれは投資なんだろうか消費なんだろうかってことの区別がつけられるようになってください。で、3つ目、まあこういったような YouTube でもいいんですけれども、最新のテクノロジーのツールを使いこなせるように、できるだけ自分の頭を技術テクノロジーに対して、別にプログラムもちろんできたらめっちゃ最高だし、できなくてもいいんだけども、そういったような最新のテクノロジーの動向に詳しくなって、そのテクノロジーを利用する側になってください。そうじゃないと、まあ、Amazon の倉庫とかで延々とこうストップウォッチをつけられてピックアップしてる人のように機械に使われる側になってしまうと、なかなか、もちろんそういった人の意外いるおかげでね、僕も Amazon の本が届いたりするという意味では感謝申し上げますけれども、そういう風になってると、どうしても自分が豊かな生活をして楽しい人生を送っていくという意味では正直無理だと思う。なんで機械を使いこなす側になって、要は技術進歩っていうことを自分の味方につけるような風に振る舞うと。技術っていうことは、ある新しい新技術ってのがあった時に、これはこんな風に使えるんじゃないかってことをすぐその利用方法を思い浮かべられるようになるということで、最新のテクノロジーのトレンド、仮想通貨でもいいし AI でもいいし、あるいは、自動運転とか IoT でも何でもいいんだけども、そういった 5G がだったらどうなるかとかね、そういったものが出てきた時にどうやったら使えるだろうかってことに関して、そういったものを常に知識をアップデートしながら、自分なりにそれをうまく味方につけるように振る舞ってください。この3つやってれば空いた時間いくらでも埋まると思います。だからドローンの練習するのだっていいです。ドローンを単におもちゃとして買ってたら消費、ドローンを操縦するパイロットの需要が増えるだろう、だから俺はそこにかけるんだと思って、同じようにドローンを飛ばしてても、それをそういうマインドでやってる人にとってはドローンを買う、10万円のドローンを買うってことが投資になるわけです。こういったようなところでぜひ時間をまず作った上で、その時間をうまく再投資すると。で、この循環がうまく回り出すと、皆さんもどんどんお給料も上がるし、生活も楽になるし、自分もハッピーに生きられる、より自由に生きられるようになるんじゃないのかなと思うんで、ぜひですね、社畜のような満員電車に押し切られているところで、まあ、消耗せずに自分の時間、人生の時間を有限なんで、それを有効活用して、さらに浮いた時間をより自分の人生が有利に進むように使っていくというマインドをぜひ身につけていただければなと思います。まあ、僕のこの時間、皆さんにとって単なる暇つぶしだったらこの動画も消費、この動画で言ってることを、なるほど田畑の言ってることはそうだなと思って、自分の行動を変えていけれるようにしたら、この時間がね、投資になると思ってます。で、僕はなるべくこの YouTube を通じて皆さんにとって時間の投資になるようなコンテンツを提供したくて、これを話させてもらってるんで、チャンネル登録よろしく、また毎回毎回これ以外の動画も含めてぜひ見ててください。ありがとうございました。またね。日本のビジネスパーソンを元気にしていくことを思って、まあ、日本経済あるいは世界経済にも貢献できねえかなと思ってます。